今ちょっととあるソシャゲにめちゃめちゃ気になってて、なんだこれめっちゃ好みじゃんってなって、スクエアはもうなんか今はそれどころじゃないからごめんねって思ってたんだけど、何回もごめんねってしても広告が出てきて、声だけ聞くだけポチってしたらね、めちゃめちゃ好みだったんだよ。アイドルマスターシャイニーカラーズ朝倉トールさんですか。あの本当にスクエアはツイッターの広告でしか見てなくて、今の私こうやって会えたこと嬉しいから、ドキドキプロバイダー朝倉トール。めちゃめちゃ好みの女と出会ってしまった、どうしよう。そのめちゃめちゃ本当にど好みなんだけど、トールのカード一覧でどれが好き、え、調べてみていいですか。調べたら沼る、まさかそんな沼るわけね、うわー。可愛すぎるよ。ちょっとこれ、え、もう無理なんだが、もう涙出てきた。マジで可愛いんだけど、このメリーゴーランド乗ってるやつやばいね。え、なんか俺がお前を幸せにしたいという気持ちになってしまう。何ですかこの宝石キラキラみたいな、なんかスクエアの5万人称みたいなのさ、頭にバラのついてるやつね。えこの途方もない午後、なんかさ途方もない午後やばすぎて触れるのやめたんだけど、やばくね。え、なにこれ、電車乗ってるやつとかもやばい、電車乗ってるやつやばいな、これで、やば、あ、バスなんですね。バスとか揺れちゃったら大変な行動になるよ。え、揺れてあってなっちゃうよ。え、この、え、何ですか浴衣姿って、これ公式なんですか。まだ本当に顔しか知らないのにこんなに恋しちゃうの本当に良くないと思うんだけど、かわいい。バッターボックスに立ってる写真見ちゃった、かわいい。なんやこれ、あ、でも私花火の浴衣の横顔がめちゃめちゃ好きかな、かわいよー。え、無理だ、もうこれ以上は無理だ、はあ、もしかしたらまあね、回しちゃうかもしれませんね、ガチャ。はいはい、とりあえず一番濃かったんで来てください、購入する。